おはようございます。本日もよろしくお願いします。野菜 FM831FM パート7、7回目でございます。本日のテーマと言いますと、まずは最近ね、農業ハマってはないんだけどね、やってみたいなーっていうのは、これは何やろうね。普通の会社に勤めてね、しばらく勤めたら、みんないつかどこかのタイミングでおそらくね、多くの人はその経験をすることになるんやろうけど、人里から離れたいというか、まあ人のね群れから離れ、ちょっと落ち着いたところで生活したいみたいなのがあると思うね。俺がまさにその状況に陥ってて、仕事が嫌とか会社が嫌とか一切ないで、ふとこうよぎるわけよね。考える暇があるとふーって湧いてくるような感じ、どこからともなく。で今ね、家でアボカドを育てて、育てるって言っても、ね、買ったアボカド、食べたアボカド、余った種、これをね、まあ、水耕栽培、ペットボトルを切って、まあ、器を作ってるんだけど、名前はね、やるきくん、こんきくん、あとこんきくん、あの結婚の方の最後ね、最後の3つ目はこんきくん。まあ10何個育ててるんやけど、まあ、大体は枯れると。こんきくんは枯れた、こんきくんは逃すっていうね。まあやるきくんはね、一応伸びてまして、間もなく15センチ、20センチ超えるぐらいになるんじゃないかとね、まあ、測ってないんだけど、まあ、20センチ言い過ぎかな、15センチくらい。で、土に植え替えるかどうかっていうタイミングで、まあ暖かくなってきたんでね、このタイミングで植え替えをするのはありかなというふうに思ったりもするんやけど、農業、お金いるよね。まあ、このお金っていうのは、どこから借りるかっていうと、まあ、貯金もあるっちゃあるんやけどね、大きいお金で、手持ちのキャッシュは割とね、まあ、ちょっと減らしつつも、まあ、収納、農業をやるってなると、生活費が多分いると思うね。収穫までに時間かかるっていうのもあるし、失敗もあるやろうし、ね、まあ、アボカドは最終的にそこを目指したいんだけど、木がね、なって、そこから実が取れる。5年、10年、そのぐらいのスパンで見ていく必要があるらしくて、でうまいことね、実が出来上がったとしてもっていうのもあるし、木が出来上がってもね、そこまで、実がなるかっていうと難しいところで、まあ、別にアボカドにこだわってるわけじゃなくて、ところでアボカド、まあどっちでもいいか、アボカド、まあまあ分かればいいよね。なんかアボカドが好きです、違いますよ、それアボカドですよ、その話、まあまあ分かるんやけど、そういうのじゃなくて分かりゃいいと、まあ、性格が出るんやろうけどね。あ、そうか、お金の話だね。これはもう国庫政策、金融公庫とか、農業やったらそっちの分野でお金貸してくれるところとかもあるんかもしれないね。で技術力、まあ、知識、ここはもうゼロに近いと、まあ、言うなれば木、これこの土に植えていいのとか、なんなら砂場に植えていいんちゃうくらいのもう知識のなさなんで、これは各都道府県にある農業の学校か農家に弟子入り、これ農業の学校に行くとお金がかかってくるよね。で中には、まあ、県が運営してるってこともあるし、費用は安いけど全寮制、まあ野菜とか果物とか育てるものによってはもう朝からしっかり見ていかなか、毎日ね見ていかなかっていうのがあるんで、まあそう考えると学校にないんやけど、お金がここいかんせんね減っていくばっかりになるんで、農家に弟子入り、もすでに農家としてやってる方に弟子入りしてやるのがいいのかなと思ったりもするんやけど、じゃあ俺はどこの県に行ってどこの農家に弟子入りする、そのパイプがなくて知り合いもね、そんなやってる人なんか、まあ、お米とかリンゴ、そこら辺なんか聞いたことがある気がするんだけど、まあそんな友達って言ってもね、連絡も全然取ってないし、いきなりね弟子入りさせてください、お金はちょっとください、なかなか難しいと思うんで、タイミングが合えばやけどね、まずはこのやってみて、その俺の生活、日常のね生活スタイルと合うかで、まあ合わんやろしね、合わせられるかっていうところをやってみて、合わなければもうどうしようもないんで、まずそこを試してみたいとか、じゃあこれ試すのに仕事辞めるかってなかなかハードルが高くて、朝早く晩遅く、まあ、仕事外の時間と土日を使ってね、学校行くじゃなくてちょっと弟子お手伝いさせてもらうっていうのが、まあ収納を考えていく上でするか適さないか、そこを考えていく上で一番いいのかなと思ったりしてますので、どこか弟子入りさせてくれるところがあればぜひともよろしくお願いいたしますと。次ね、これフォートナイト、最近気づいたんやけど子供だいぶ減ってるよね。で子供減ってるの裏返しというか、なんか分からへんのやけど、男性、まあ、男性に限らずか、30上
40へ50へ結構おるよね。というか、まあ、子供がいなくなっていって大人が目立つようになったのかもしれん、まあ、気づいたらね、あの養老院みたいに60以上、みんな60以上でやらせてもらってます、ワイワイアットホームですやらせてもらってます、マッチでね野良で行ったら大体は30以上みたいな、そんなんもね、いつぞや、まあ、いつか未来近い未来であるのかもしれない。あと女性か、これ毎回言ってるけど女の人多いよな、まあ、喋る人もおるし喋らない人もおるんやけど、まあ、喋る人で女の人かなり多いよね。なんでまあ配信とかさ、なんか昨今やってる人多いんやけど、フォートナイトの配信、女性の配信ってやっぱ多いんで、もし女性がねその配信でっていう風になるんやったら、やるんやったらフォートナイトじゃなくて、もしゲームがいいとか言ったらレトロゲームとか、まあ、レトロゲームもかなり多いんやけどね、フォートナイトやとちょっと目立たへんかもしれへんなっていうふと思いました。だから何って話だけど、俺はまあ女性でも何でもいいんで関係ないっちゃ関係ないけど、もう同じラインで、もし同じ全く同じ能力のその女性が配信をするということであれば、フォートナイトよりもね他のゲームの方がいいかもしれへんねってふと思いました。同じ能力かけてやるんやったら、まあフォートナイトが好きやからフォートナイト以外のゲームはやったことないしやるつもりもないですって人もそれでいいんやろうけど、であとはまあ趣味、まあ、楽しくてやってますぐらいの感じだったらいいのかもしれへんけど、それでねあわよくばって考えてる人がいるんだったらフォートナイトじゃない方がいいのかもしれん、まあ、フォートナイトでもいいやろうけどね。あとそれ配信やと参加型かな、参加型が多いんかな、ちょっと分からへんけど、ただ一時のことを考えるとその配信をしてる人って減ってるって、俺が逆にも見てないっていうのもあるんかもしれん。ゲーム、ね、1000本クリアしますって言って早5年目になるのかな。で今は500本、そう250本ぐらいは250タイトルくらいはクリアしてるんやけど、結構ねシリーズものを一からやりたいっていうこだわりが邪魔してて、ポケモンとかで言ってもルビー、まあ、1回飛んじゃったんやけど金銀がまだクリアできてない、2年越し2年かかってるのに、他のゲームしてるとポケモンのこと忘れてしまう。でそれのせいでね、ブラック、ホワイトとか全然進まへんしね、バイオレットとかもやりたいなと思って、スカーレット、バイオレット、買ったはいいんやけど、封印されてると。で、あと、何やったかな、その一つ手前、ソード、シールド、そこも買ったんやけど、まだ棚というか、箱の中に入ってるっていう状態で、これ、やるの、いつになるやろ、マジで遠い未来かもしれん。で、ポケモンだけじゃなくて、ドラクエもそうやし、聖剣伝説とかさ、あとね、ファイナルファンタジー。ファイナルファンタジーちょっと、順番、クラッシュスコアがやりたくてリメイク、ちょっと飛ばしちゃったんやけど、1から本当はやりたくて。で、他のシリーズって言うと何やろな、まあまあまあ、いろいろあるんやけど、例えば、はい、メタルギアとかもそうやし、じゃあちょっとジャンル変えていくと、レイトの表示とかもそうやね。で、バイオハザードは一応ね、順番、行ったり来たりしながら残すところ、新しいリメイクのバイオハザードになってね、バイオハザード1、2、3と、あと4か5が残ってるよね。で、リベレーションとかもそうし、アウトレイジじゃない、なんとかアウトラスト、そういうのがあって、それもやらなきゃよね。順番はそこはもう番外編みたいな感じなんで、まあそこは飛ばしたり。これは例外ないけどね、バイオハザードシリーズについては。あと、アンチャーテッド、1回ね、1から全部クリアしたんやけど、ちょっと1回消してしまったんで、またね、機会があれば1からやってみたいなっていうふうに思ってます。多分1回目は、かなり下手くそプレイやったんやけど、次やるときはね、こう2、3年前の感覚がすぐ呼び起こされて、サクサクっとね、いいプレイが見せられるんではないかと思うんでね、ぜひともお付き合いいただけたらと思いますと。琵琶湖の呼び声。皆さんはご存知ですか、琵琶湖の呼び声。関西のね、一番大きな湖、滋賀県にあるんですけど、まあ、日本でもね、なんと一番大きな湖っていうことで、年間何人ぐらいのお客さんが来るんやろね。まあまあまあ、俺が指で数えられる人数を超えてるようなお客さんが来る、その湖。なんとね、琵琶湖の呼び声ってのがありまして、まあ、天気悪い時とかなんか特にそうなんかもしれんけど、泳ぎに行ったり、まあ、ボートとかでもいいしね、ヨットとか、小型船舶、なんか湖から呼ばれてる気がするよね。そういう時があって、天気が悪い時は特にそう。俺の、まあ、体験談というか、
ヨットをね、漕いでました。乗ってました。天気は途中からね、台風ぐらいになってきたのかな。で、ヨットが転覆して、まあ、ライフジャケットは一応着てるんで、まあ、沈むことはなかったんやけど、なんかね、急にこのライフジャケットは脱がなあかんみたいな感じでね、頭にこう直接何かを語りかけてくるかのように。で、俺、前のジップ、チャックか。前のチャック外すんよね。で、脱ぎ出すと。で、俺、泳げへんので、もしね、脱いで、そのライフジャケットをパーンって捨てたら、そのまま沈むわけよ。泳がれへんので。で、チャック外して、うわ、脱ごうって思った時に、こう、小型のね、船舶が近づいてきて、これに捕まれって話になったんで、なんとか助かったんやけど、あのまま脱いで、ポーン凍り出してね、そしたら俺、死んでたよね。で、それで思い出すのは、幼稚園の頃もね、滋賀県のその琵琶湖っていうので泳いでたことがあって、泳いでたって言っても俺浮き輪つけてたから、ちょっと潜るぐらいはできるんかな、俺。そんな泳がれへんねんけど。そしたら、こう海の底、湖の底ね。俺は湖のことを海って呼ぶんやけど、なんか、ふわふわふわ、ワカメみたいなのがね、浮いてるんよね。ほんで、なんやこれと思って、しかもでかいと。で、近づいたら、その、女の人の髪の毛みたいな感じ。パーってこう近づいていって、女の人の髪の毛っぽいなーって、その目線を下に落としていくとね、顔っぽいのがあって、首、体、あ、なんやこれと思って、でまた目をね、下の方にパーって視界視線を下ろしていくと、足がある。うわ、人やんこれ。で、まあまた見ていくやろ。そしたら足が一本伸びてると、もう一本なんかふわふわってなってるんやけど、一本ファンファンとなってる足とは別の足がまっすぐ下に降りてるよ。え、そのまま視線をね、下に落とすと、なんか繋がってるよね。うわ、鎖みたいなの繋がってる。うわ、コンクリートや。で、あー、見てもうたーと思ってすぐ戻ろうと思ったら、そのファンファンファンってしてるのが、急にガッて動いたかと思ったら、俺のこう、手かな、手やったかな、足か。足に絡まって、うわ、逃げられへんって思って。うわ、えらいこっちゃ、えらいもん見てしまったし、それが、まあ、怖い話じゃないけど、動き出したと。もう、こう、パニックよね。もう、テンパって。まあ、実際は、波の動きで、たまたま、俺、その足絡まったんやと思うんやけど、足か、手か忘れたけど。うわぁ、もう、ああ、やばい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 、助けてくれーと思って、こう、まあ、もがくよね。で、絡まってたのがほどけたと思って、スーって陸の方に上がっていって、一緒にいた人、まあ、親やったかな。で、言うんよね。言うんやけども、テンパってるんで、うまいこと言われへんと。全然伝わらへんので、なんか変なこと言うてる。まあ、その死体がとか、そんなんうまいこと言われへんかったよね、当時。幼稚園ぐらいやったんで。で、そこで記憶が終わる。どうなったか覚えてないんやけど、そう。で、その後、何年後かな、2年も経って1年ぐらいかな、旅行行って、プールね、泳ぎに行って、俺泳げへんからさ、浮いてるだけなんやけど、浮き輪に乗って、で、写真撮ろうって言って写真撮ってくれたら、俺のその前に、なんか人の顔、女子中学生、高校生分からへんけど、あんな若い男の子かもしれんな、もしかしたら。その顔が、ふわふわって浮かんでる写真が出来上がって、で、まあ、親は、これ人じゃないっていうか、その、光の具合かなんかで、そう見えるだけやろって言ってたんやけど、どう見てもね、ゴーグルをつけてる子供なんよね。じゃあその子供とそのコンクリート、まあ、コンクリートで足ね、くっつけられてる、鎖か、結ばれてるね、人が一緒かって言うと分からへんねんけど、多分違うのかな。やろうけど、もう連続してね、湖、海、プール、水の中、そこら辺でね、こういうことがあって、まあ、それ以降は海で泳いだりもしてないよね、かれこれ十何年かな。近づく、ちょっとまあ浅いところでね、パチャパチャやるぐらいはするんやけど、それ以降一切近づかないようになったね、今まで、現在に至るまで。なんで海行こうってね、バーベキューとかだったらね、もう率先してね、肉を焼く、野菜を焼くね、いい人かのように振る舞ってるんやけど、実際のところは別にそういういい人でも何でもなくて、ただ単に海に近づきたくないっていうだけっていうね、まあそんなエピソードありました。なんかね、霊感とかいうのはないと思うんやけど、実際ね、
まあ、エピソードというか、まあ、気のせい勘違いやろうなっていうエピソード結構あるんやけど、まあ、確実に今見ましたでっていうのはなくて、霊感とかはないと思うんやけど、やっぱり夏になるとね、夏の前になるとそういうね、ネットに転がってる動画とかを見て、俺と似たような経験してる人いないかなっていう風に調べてみたりします。今でもね、心霊スポットとか全然行くことはなくて、まあ、興味はあるんやけどね、行ってみたいなとか、そこでね見えたら、あ、俺もしかしたら見える人なんかもしれへんな、これが確信に変わるかもしれへんので、ただまあ世の中ね、いくら広いとはいえさすがに霊おらんやろって思ってるタイプではあるんで、まあ、いたら面白い、いるのかもしれんと思ってるんやけど、まあ半ば願望、いない方が助かるなと思ってここまで生きてきました。まあ、また怖い話なんかね、まあ、怖い話っていうか自分の体験談をね話す機会があれば、ぜひとも、これ夏頃になるのかな、今2月なんでね、まだまだ先やけど、人に言ってないような体験談なんかもね、話す機会があればいいかなっていうふうに思います。ありがとうございました。お疲れ様でした。